はい、同時にこの辺りもやってきますね。これはもともとついてたコンデンサー、これはいらないやつ、こっちは使いません。でこれがブロワーファンですね。風を送るところ、中にブロワーファンが入ってます。これも一回ばらして掃除するかね。このスポンジ、これなんかあっちもこっちもばらしちゃうわ。ないとか。
濡れてる。全然濡れてる。
はい、新しい車は樹脂製ですけども、こちらはスチールです。なのでというわけじゃないでしょうけど、錆びております。これをまたきれいにしないと戻せないですよね。というわけで、こういったものをですね、これはもうきれいに洗って干した状態で、そこからさらにこのサビを落として塗装をしてということが入るので、組み付け編がなかなか進まないというね。はい。で部品はですね、外して、ある程度こうブロックごとに分けて、こういうコンテナに入れて保管しておくんですけど、このコンテナがねどんどんこうきれいに開いていくのが気持ちいいんですよね。これがもう全部こう空のコンテナになると非常に気持ちがよく、そして車は仕上がってる、そこの気持ちよさの、をモチベーションの種としてですね頑張ってるわけなんですけども、はい、もちろんこっちもあります。こっちもね仕事ですから。というわけでそうですね、このコンテナがですね86だけでもさっき数えたら23個あります。これを23個全部空にしなきゃならないですよね。で今4個だけ積み上がってますけど、あと空のがあと2個あるんですよね。一応台にしたりちょっと3個か、はい、そっちの方に置いてあるんで、はい、これをですねやっていくということですね。まだまだ組み付け編は続きます。はい、また引き続きよろしくお願いします。明日からまたサブチャンネルの方はやっていきます。でメインチャンネルだけをご覧の方はまた来週ですね。はい、では良い日曜日をお過ごしください。